やっぱり、これなんですよ。最初に、最初に見せたものが、論文の可能性という、ファッションショーです。このものがありますので、さっきのボールのやつが、ゴムと空気の可能性です。もう一つだけ、お時間もう少しだけもらえばいいんですけど、2年前に曲を出しまして、その紹介をしたいと思います。今日は薬剤師の皆さんに手伝ってもらいます。お願いします。普段は僕今から歌うんですけど、本当はバックダンサーなんですね。でもこの曲は、踊る人が主役なので、バックシンガーです。僕は。卵すねろという曲です。お願いします。香りだから。メガネをつけたままっていうのは今見て同期の仲良し会話だから。すごい良かったです。旅行行った香りだから。本当にこんな人たちではないです。本当はこういう人たちじゃないんですよ。僕も今日知ったんですけど、さっきやったんですけど、またちゃんと真面目なことを言います。来年も薬剤師の方よろしく